してここに行ったの？ひみちゃん。どこ見てたの？きみちゃん、考えてたの？どうしようかなーって考えてたの？眠たい？きみちゃん、眠たい？きみちゃん、さくら。あら、落ちてる落ちる落ちる。大変大変。びっくりしたな、さくら。ロロロロ、きみちゃん。さくら。さくら。糸が見つけた。冷蔵庫の上あったかい。あったかいの？冷蔵庫の上。さくら。ここいいの。ここがいい。よかったね。ここいい。いいね、ここね。糸が見つけたね。きみちゃん。